はい、こんばんは、またです。はい、寒くなってきました。めっちゃ寒いです。はい、燃えております。燃えております。はい、辺りはもうね、真っ暗になっちゃって、見えますか？こんな感じでね、やっております。はい。でものすごい寒いんでね、ちょっと今からアヒージョ、定番のアヒージョを作ってちょっと温まりたいと思います。まあ作るといってもね、ただ混ぜるだけなんでね。きのこ、寒い。カリフラワーね。エビちゃん、クレイジーソルトね。ニンニク、あとこれか。寒い。これをこのままドーン。もうめちゃめちゃ寒いです。こんな感じになっております。もうなんかね、料理しながら、なんかこの食べながらとか、とても難しいです。やってみましたけども、はい。まあとても難しいです。やってみて初めて分かりました、この難しさが。このままだったらね、暗いし、どうしてんだろう皆さん。ちょっと勉強します。さっきね、お昼にあれですよ、ステーキとチキンと食べたんでね、まあまあうめえ。本当はね、チーズとか入れようかなと思ったんですけども、ちょっと今日のカロリーオーバーがね、だいぶいっちゃうんで、もうなんか寒すぎて、うまい。プチトマト入れるの忘れました。もう一回ひびの中へ。
夜にね栓抜きをなくすとね困りました。はい、完成しました。いただきます。うまい。寒い。はい、うまいですね。やっぱりこんな感じでね、寒いんですけども最高です。うまい。本当にかきびっかいうんな。バタでした。チャンネル登録よろしくお願いします。